なんかや、YouTube の動画でさ、はい、低評価が見えへんようになってしまうね。本当ですね。やめてほしいよな。見えるようにしてほしいよな。うん。ほんま特にうちの動画のジャンルで言ったら、ビーガン動画。うん、ビーガン動画でこう低評価が見えて、こう上げた途端、うん、今やったらもうプレミア公開で、公開もされてんうちから低評価がつくっていう面白い現象があんのにさ、うん、それわかんの俺だけやんけ、うん、うわ面白いって思ってんだけどさ、俺はうわーってまだ公開もされてへんのに低評価がついているとか思ってうゲラゲラって笑えんだけどさ、うん、その笑いをみんなと共有したいやんけ。俺もな、弟子だって見たいです。見たいけどもう俺しか見れへんくなったからさ、あれ設定で見れるようにできんのかと思ったらできへんのな。俺だけや、嫌や、俺この面白さをさみんなと共有したい。戻してほしいんですが、低評価が見えるように、うん、なあ、うん、えっ、ー、ほ、うん、んで結局低評価つけれるんやったら別に同じちゃん、別に外に向けて見だからどっちか選べるようにしてほしいよな。んどっちか、だからじあ僕は低評価されてんのを見せたくないっていう人と、うん、うちみたいうちのが珍しいんか知らんけど低評価を見せたいっていうの、うん、低評価を見せることでエンタメにしてるんだっていうとこもあるやん。うん、あほんま面白さ半減なんやけどな低評価。まあ、そんな低評価見えへんにも かかわらず低評価をつけに来るビーガンスタマーがというなんかなんなんやろな。あの人らは見えてたらまあまだ主張の違いもあるけど、うん、見えてへんのにつけにくまだつけてきてほんまびっくりしたわ。以上です。はい、気持ち悪い気持ち悪い気持ち悪い。